よろしくお願いします。はい、毎度ということでですね、実は昨日ね、うちの孫が4歳の誕生日になったんで、越谷レイクタウンに、シルバニアファミリーのレストランっていうのがあるんですよ。でそこを連れていくと喜ぶっていうふうにうちのかみさんが思いついて、はい、連れてったんです、はい、孫2人。そしたら楽しそうにはしてたんですけど、その時間が来るとですね、こうでっかい着ぐるみのシルバニアのウサギが来るんですよ。リストもね、はい、来てずっと来てこうじーっと見てたんですけど、で一緒に写真撮ろうって言って横に来た瞬間に、はい、うちの孫2人がブジーって泣き出してるんですね。怖くてね、もう怖いね。ものすごい大きい声なんで、もうレストラン中の人がこっち見てて、もう立場がないんですけれども、実は一番立場がなかったのはそのうさぎちゃんで、はい、今までこう可愛らしく踊ってたのが、うんうん、なんか自分が犯人になっちゃってもなんか生ハゲ状態になっちゃったんですよ。もう、すげえかわ、もうシルバニアがかわいそうだったんですけれども、まあ、着ぐるみでもでも怖がる子は結構怖がりますからね。やっぱりあれね、私も子育ての経験ありますけど、どんな好きなキャラクターでもそれが大きくなって出てくるとこう距離感がつかめないらしくて怖いみたい。あ、そうそうなんですね。怖い子は怖がりますね。しかも動くっていうのが、ダメだったみたいで、せっかく車で1時間以上かけて行ったのに、泣かしただけに終わるね。いやでもね、ね、お孫さん可愛がってていいですよね。はい、さて、ちょっとですね、今日は憲法改正のその第2弾、まあ、9条の方は先ほど小皆さんが、散々お話しされましたけれども、私は自衛隊を、災害救助隊に名前を変えちゃえば全てがうまくいくと思ってるんですけれども、それはそれとして、もう一つの方、はい、この憲法改正を、高等教育の無償化をここに盛り込むと安倍総理はおっしゃっていてですね、で6月19日の記者会見で、人づくり革命っていうのを打ち出しました。働き方改革に続いて人づくり革命だということで、まあ基本的に高等教育をタダにするぞっていうふうにおっしゃっているんです。で、私は9条の方は、いろいろ大きな問題があると思うんですけど、こっちは絶対に進めるべきだと思っていて、で、それはなんでなのかっていうことなんですけれども、実はですね、今、高等教育機関っていうのは、日本には、3つあってですね、4つあるのか、大学、短大、そして、高専、高等専門学校、そして専修学校専門課程、この4つが高等教育機関ということになってるんですけれども、なんとここへの進学率今ぴったり 80%。 おー、そんなになるんですか。 80%、 8割の人が高等教育を受けていると。で、これ1970年はなんと 24% だったんですよ。つまり高等教育に行く人はエリートだったんですけど、今8割が行くっていうことは、エリートでも何でもないんですね。8割が行くわけですから、うんうん、でもなんで親御さんがですね、この何が何でも高等教育機関に行かせようとするかっていうと、これ実は厳しい現実があってですね、はい、高等教育機関を出てないとホワイトカラーになれないっていうのが今の世の中なんです、うんうん、例えばね、中卒高卒で就職すると、まあ、全部とは言わないですけど、かなりの分職人系、まあ親方についてこう就業するとかですね、あるいはガテン系みたいなもの作ったりですね、建物建てたりっていう、そういうところに行かざるを得なくなって、まあ、それは悪いっていうわけじゃ全然ないんですけど、選択肢が限られてしまう。ね、やっぱり自分の子供っていうのは将来の選択肢を持たせてあげたいと親は思うので、なんとかここに入れようとするんですけれども、うんうん、ただここに大きな問題が今発生しているのは、実は高等教育費の高騰ものすごく高くなっているっていうことなんです、はい、そんなに。で、倉玉さんの時はもうだいぶ高くなってたと思うんですけど、例えば私1976年に国立大学に入りました、はいはい、1年間の授業料、
36,000円。ああ、それは安い。安い。倉田さんの頃いくらでした？私の時いくらだっけな。でも何十万とかそんな単位だったと思いますけどね。でこれ今54万円なんです。全然違うじゃないですか。国立大学。30万くらいだった気がするな。ものすごい勢いで上がっててね。で、実は、その、15倍値上がりしてるんですけれども、物価は 1.5 倍にしかなってないので実質10倍になってるんです。めちゃくちゃ値上がってる。つまりね、とてつもない負担増を、家庭に強いたって。これは財政再建の過程で、まあ家が払えばいいだろうみたいなことがずっと積み重なってこの54万円、これ私立だと60万70万になるわけですよ、うんうん、でその結果何が起こっているか。親の手取り収入は増えていないんです、はい、ということは払い切れない。払い切れないとどうなるかっていうと、一つはですね、奨学金を利用せざるを得なくなっている、ね、問題がありますもんね。でこれ20年前の奨学金の利用率2割しかいなかったです、はい、今過半の学生が返す。そんなに増えてるんですか？ 50% 超えてる。もう劇的に増えてるんです。あ、そうなんだ。で、しかも日本の場合はほとんど貸し付けなんですよ、はい、あの給付型っていうのはあんまりないんですね。で、そうすると返さなきゃいけない、うん、でこれ借りたはいいけれども今度入社した後賃金が伸びないんです、うん、昔はすぐに上がったんですけど今もずっと20万円だみたいなことが起こってるわけですね。でそうするとこれ最長20年返済が続きますから、結局返せなくて行き詰まって、これだいたい連帯保証に親がなってるので、ひどいケースだと親子ともども自己破産みたいなことも起こってるんですね。ああ、奨学金のせいで。はい、でもう一つ大きな問題があるのは実はアルバイトなんですよ、はい、でこれ実はうちのゼミ生に聞いたことがあるんですけど、全額学費を親が出してる人って聞いたら1割しかいないです。そうこれ授業で聞くともっと高いんですけど、なぜかっていうと授業に来られる学生はあんまりバイトしてないんですよ。知らんかというと、そうそうそう、勝ち組が授業に出てきてるんですよ、うん、で結局ね、そのバイトを繰り返して学費払うでしょ。そうすると大学行ったのに授業に出られないっていうおかしなことが今起こっているんですね。そんなことになりますか？だってお金ないんだもん。だからね、私はこれは間違えてると思うんです、うんうん、何のために大学に行ったのかって言ったら、うん、やっぱり大学でいろんな勉強して視野を広げましょうっていうことなわけですよ。だから大学生が大学に行けないあの学校制度は私はおかしいと思うんですね、うんうん、でそのこういうさまざまな問題っていうのを一気に解決するのが高等教育の無償化なんです。でこれなんかすっごいことを言ってるように思えるかもしれないですけど、ヨーロッパなんてほとんどタダみたいなところがたくさんあるんです、国が。だから世界的に見ておかしなことをやろうとしてるわけじゃなくて、私はこっちの方が正しいと思うんです。いや、うん、それは本当珍しく久しぶりに何か森永さんの意見に賛成だな、うん、で私は競争社会でいいと思ってるんですよ、はい、競争社会でいいと思ってるんですけれども、スタートラインは同じところから用意どんでいかないと、うん、それは不幸、ね、うん、アンフェアですよね、うん、でただですね、これ安倍総理は何て言ってるかっていうと、年内に自民党の憲法改正案を、まとめたいって言ってるわけです、はい、つまりもうすぐのあと半年でまとめなきゃいけないのに、はい、この高等教育の無償化に関しては財源の問題っていうのが必ず出てくるんですよ。それで、まあ、どれだけかかるかっていうのはものすごくざっくり計算するとね、今高等教育機関に在籍してる学生がまあ300万人ぐらいいるわけです。で1人60万円かかってるとすると1兆8000億円お金が新たに必要になるわけですよ、はい、でこれをどっから持ってくるのかで、これを話をしないといけないんですけれども、よく出てくる案が消費税上げりゃいいじゃねえかよっていう。で、これ消費税を上げるとですね、0.6 から 0.7% ぐらい上げれば財源は確保できるんですが、私はこれは一番最悪の選択だと思ってるんです、うん、で、それはなんでかっていうと、消費税は消費者が払うわけですよ。そうですね。で、働く人が払うわけです。で、企業は全然払わないわけですよ、うん、そうするとこの
高等教育を普及させるっていうのは、これはもう教育っていうのは憲法で国民の権利であるし義務であるし、うん、なんでそうなってるかっていうと、みんなの教育レベルが上がると社会が豊かになるからですね、はい、だからそれを企業は負担しなくていいっていう理屈は私は全く成り立たないんだと思っています、うん、でもう一つの案、これはですね、子ども保険みたいな形で小泉進次郎さんとかが言い出しているんですけど、社会保険料で取りましょう、だから厚生年金とか健康保険と同じように取りましょう、でこれは消費税よりもずっとマシなのは、企業も折半で払うわけですね。そうすると、まあ、支え手が1人増えるっていうので、まあマシではあるんですけど、私はこれはこれでよくない面があって、それは何かっていうと、今日本の大金持ちは社会保険料なんか全然払ってないんですね。これも知ってる人は知ってるんですけれども、例えば厚生年金でいうと、はい、月給62万円超えた分っていうのは今無税なんですよ。あ、そうなんだ。そうそう、1円も払ってないんです。健康保険も月給130万円かな、百数十万円超えた分は無税なんです。え、じゃあ月給1000万の人と月給130万の人が同じ、同じ保険料です。これおかしいでしょ。おかしい。でしかもね、その今東京には年収何十億何百億っていう人がいっぱい出てきてるわけですよ、はい、でこの人たちは実はほとんどが金融所得なんです。ね、つまり配当金だとか株売った金とか、はい、そういうのでとてつもない所得を得てるわけです、はい、そういう人はこう社会保険料なんか払っちゃいないわけですよ。確かにね。だからでそういう金持ちから取れないっていう大きな問題があるんです。でさらにですね、ここに来て、出てきているのが、そのとりあえず奨学金みたいに全部学費を貸しちゃえと。で卒業した後いっぱい稼いだ人はいっぱい返せと。であんまり稼げてない人はちょこっと返すだけでいいですよ、っていうのが一番現実的じゃないかっていう話も出てきてるんですけど、これ設計が難しいだけじゃなくてですね、これはもう社会全体として高等教育を支えるっていうヨーロッパとは随分違って、やっぱり本人が払えっていう話になっちゃうので、私はいかがなものかなって思うんです。で今日ですね、これは絶対に、まあ、世間の理解は得られないと思うんですが、うん、私が一番いいと思う方法は、はい、一切増税もせず保険料でも取らず返済もさせず、はい、全部赤字国債の増発でやっちゃうのがいいと思うんです。公開言われてる教育国債ってことですか。あ、そうそう、別に教育国債っていうふうに名前をつけてもいいんですけれども、要するに人的投資をするんだから将来豊かになってパイが大きくなれば、あ、そこからの税収で返せばいいわけですよ、うん、で、はあでしょ。いや、森永さんってこう国の借金いくら増やしても大丈夫っていうのところで一貫されてますよね。そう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 、うん、ただねこれをね、世間はもう日本は財政破綻状態だと思っているので、これを説得するのも難しいんです。ただここで話しててもコンセンサスを取るのが難しいので、はい、要するに憲法改正やるぞって言うんだったら、まずこの議論をきちんと詰めないとダメでしょって、うん、私は賛成ですよね。予算措置をしっかりやってからこその憲法改正です。そうそうそう、金持ちから社会保険料をガンガン取ればいいじゃないですか。いやいや、私はそう言ってるんですよ。金持ちとイケメンから金を取れて、うん、それは関係ないですね。これ全然受けないんです、金持ちから。なんで？いや、金持ちが政治を動かしてるからでしょう。だから本当にね、高等教育無償化はいいんですけど、皆さんちゃんと議論してからやらないと、やり方考えてから、うん、まあ、憲法改正が必要なのかどうかちょっとまた別問題ですけどね。まずやり方、ね、財源をしっかりね、はい、考えることが大事じゃないかと思います、ね、教育費は本当でも無償化私も大賛成です。はい、はい。